たしました。東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は地下鉄半蔵門線東急田園都市線直通急行中央臨海行きです。東武動物公園まで各駅に停まります。東武動物公園からは春日部、浅間台、越谷、新越谷、草加、西新井、北千住、曳舟、押上に停まります。次は幸手です。Thank you for using the Tokyu Line. This is the Hanzomon Subway Line, Tokyu Dantoshi Line Direct Communication, the express train bound for Chuo Rinkai. The next station is Satte.ご乗車ありがとうございます。地下鉄半蔵門線特急で直通急行中央臨海行きがございます。依頼列車2分の駅にありまして、折り返しの時間が遅れたため、ただいま南栗橋駅この電車4分ほど遅れて発車いたしました。お急ぎのところは大変ご迷惑をおかけしております。お願いします。車内での携帯電話の取りは雨戸のに設置の上につながるようになってください。また、優先席に引いた混雑は電源をお切りくださいますようにご協力をお願いいたします。まもなく幸手です。お出口は左側です。次は杉戸高野台です。The next station is 杉戸高野台。
公園、東武動物公園です。The next station is 東武動物公園。Please change it for the Isesaki line. 北戸橋の面接水ご利用特殊なお願いです。日本での学級留学業務延長作業を続き、大学にもサービスを作り出しています。ある場所でしています。その後、各駅停車を確認しています。同じく動物32分になります。動物公園の次はファーストご乗車ありがとうございました。まもなく東武動物公園、東武動物公園です。お出口は右側です。伊勢崎線久喜館林方面ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。東武動物公園の次は春日部に停まります。途中の姫宮、北春日部には停まりません。次は春日部に停まります。2番線の電車は急行中央林間行きです。次は春日部に停まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は地下鉄半蔵門線東急田園都市線直通急行中央林間行きです。次は春日部に停まります。The next station is 春日部。Please change it for the Tober Urban Park line. 東武アマパークラインご利用です。おはよう。渡り7番8番線でご利用です。上りが次、大宮駅8番線下り山梨鹿島店。鹿島駅は7番線より走り出します。
ご乗車ありがとうございました。まもなく春日部です。お出口は左側です。東武アーバンパークライン岩槻大宮方面、柏船橋方面ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。春日部の次は宣言台に停まります。途中の地の割竹里には止まりません。次は3番台に停まります。東武アーバンパークラインをご利用のお客様はお乗り換えです。1番線の電車は急行中央に停まります。次は手順台に停まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は地下鉄半蔵門線東急田園都市線直通急行中央林間行きです。次は宣言台に停まります。お客様にお願いいたします。座席はお互い譲り合っておかけください。The next station is 宣言台。
お出口は左側です。宣言台の次は越谷に止まります。途中の大袋、二越谷には止まりません。なるほど、新越川までの時に5時30分という発送になります。上の人が限界になって出てきてくれて、そしたらちょこんと3段ぐらいです。